はいたい、皆さんこんばんは。毎週火曜日20時放送、イードシーサーサーラジオさんの時間がやってまいりました。はい、前回の放送で私ミステリー小説とかを紹介したんですけど、いろんな人からさ、読んだよとか感想だったり、これもおすすめだよとかたくさんいっぱい届いて、すごい嬉しかったです。本当皆さんありがとうございます。この1週間といえば、私は結構ですね、 YouTube の撮影と投稿に結構時間を使ってまして、まあ、三振動画を撮って、でこの編集っていうのがね、まあ、このラジオの編集もなんですけど、本当手探りでいろんな人の YouTube の、なんかさ、 YouTube ってすごいさ、何でもあるさ。だからこの動画編集アプリソフトとかって検索して、全部見よう見まねでやってるんですけど、前までは本当にさ、7時間8時間ぐらい1本の動画に対して編集の時間がかかってたんですよ。でも最近はなんかやっと2時間3時間頑張って3時間とか、結構なんか本当にスピーディーに超集中してやったりして、1時間1時間で休憩取りながらやったりして、すごいなんか自分の、やっとものになってるなって感じがしてます。いつも本当に三線講座もね、料理も見てくれてありがとうございます。一緒におうち時間、沖縄気分をね、満喫してくれたらなと思いますが、どんなですか、分かりやすいかな、三線講座とか。例えばああいう曲がやりたいなとか、この曲どうやって弾くのとか、そういう質問もあったらぜひぜひコメントで、教えてください。でね、もう一つ、ファンクラブのファンミーティングも、初めてのファンミーティングも決定しましたが、どうですか皆さん、お時間ぜひ調整してもらって、一緒に乾杯ができたらなと思います。その時はもうガンガン飲む予定ですのでぜひ一緒に楽しんでいきましょう。はい、まあ2人とも今おうち時間ということで、離れた場所からラジオも放送してるんですけど、変わらず食卓テーブルから、次なみなみにつなげたいと思います。ありがとうございました。はい、たーい、カーナーからバトンタッチしました、なみなみです。今週もよろしくお願いします。皆さん、自粛期間中どうお過ごしでしょうか。私は全然外に出てなくて、まあ、ライブができる日はいつ来るんだろうと考えながら毎日を過ごしております。もう本当に楽器ばっか触ってますね。本当最近は本当に音楽ばか。何ですか、本当だったら私たちいいですし、今日から沖縄期間だったんですが、5月ゴールデンウィークに予定してた沖縄のワンマンライブもなくなり、沖縄行きもなくなり、すごい残念ですね。本当、私たちいるしは毎月古典のお稽古だったり、お仕事やレコーディングなどで沖縄に帰ってるのですが、まあ、毎月帰ってるいるしが沖縄に帰れないってなったら、もうこれは本当デージなトーンですよ。もう本当に大変です。まあ、カードもそうだと思うんですけど、もう本当ホームシックですね。なので、いや、私は最近沖縄の料理を食べて沖縄を感じようって思って、最近サーターアンダギーを作りました。本当だったらサーターアンダギーミックスを使ってこのサーターアンダギー作るんですが、まあ、今回はホットケーキミックスで初チャレンジしてみました。いや、本当にね、今ホットケーキミックスもないんじゃない。無事大成功してめちゃくちゃ美味しかったですね。もう1日で全部食べちゃいましたってことで、私たちイールシの告知タイム、イエイ。ここからはイルシの告知タイムをしたいと思います。この度イルシオンラインファンミーティングイベントが決定しました、イエーイ。5月4日の月曜日、1部が20時から2部が21時からという、ファンクラブイベントなのですが、みんなで乾杯をしたり、直撃質問コーナーなどをやったり、他にも皆さんが楽しめる企画をたくさん考えておりますので、ぜひこの機会に、イールシのファンクラブイベントには入ってみてはいかがでしょうか。ぜひファンクラブ内ではいろんな写真など、ファンクラブでしか見れないこともいっぱいあるので、ぜひとも入っていただきたいです。ってことで、今週も見ていただきありがとうございました。それでは
一緒にいいですさあさあラジオさあ、ありがとうございました。またやったーい。バイバイ。